お今日は新型2人とお仕事だな足を引っ張らないように気をつけるんでよろしく頼むわ旧型は旧型なりの仕事をしていただければいいと思います <laughs> <laughs> まあませいぜい期待に添えるように頑張ってみるさっおお随分と嫌われたもんだなあっすすみません何でもありません フん <laughs> 冗談だうーんそうだなよしアリサ混乱しちまった時はな空を見るんだそんで動物に似た雲を見つけてみろ落ち着くぞそれまでここを動くなこれは命令だその後でこっちに合流してくれいいなな,なんで私がそんなこといいから探せ よし先に行くぞ <noise> あいつのことなんだがなどうもいろいろ訳ありらしいまあこんなご時世みんないろんな悲劇をしょってるっちゃあしょってるんだが。 同じ新型のヨシミだあの子の力になってやれみんなよしじゃあいくか前にも言った通りアり荒ミを構成しているオラクル細胞は何でも食べる動物や植物のような生物に限らず鉱物やプラスチックのような合成樹脂 挙句には通常の生物には危険な核廃棄物だって食べてしまう建造物や大地だってほらこの通りだ結果食べ残しである従来の環境は減少の一途をたどっているこの辺りには春に桜を秋には紅葉を見に行くなんて習慣もあったんだけど今となっては望むべくもないね その一方でアラガミは食べたものの性質を取り込むことがある最近では光合成を行うアラガミすら発見されているんだよ窒素79%酸素21%世界中の植物が20年前の3割弱まで減ってしまった今でも地球の大気は保たれているこれがアラガミの光合成のおかげとは 実に皮肉なな話だと思わないか、ね、うーん母ちゃんもう食べれないよ本当、自覚が足りない人ですね君たちノバの終末捕食って言葉聞いたことあるかいええ荒神同士が食い合いを続けた先に地球全体を飲み込むほどに成長した存在 ノヴァが引き起こすとされる人類の終末ですかその通り誰が言い始めたのかも知らない単なる風説に過ぎないとも言われているけどねエイジス計画が完成すればそれからも守れるんだろう犬という動物を知っているかな<あ>もうだいぶ数は少なくなってしまったが 今も稀に外部居住区などで見かけることがあるはずだ犬は賢く言葉こそ話せないが我々人間とコミュニケーションを取ることができる犬のような性質を引き継いだ荒紙がいればあるいは強制できるのかもしれないね強制コミュニケーションという観点で見ればもちろん犬に限った話じゃない昔はサーカスと呼ばれる 見せ物小屋で猛獣をくる猛獣使いすらいたのだからね荒ミと仲良くなんてできるわけないじゃない荒ミオラクル細胞は発見された時まだアメーバ状のものだったそれからミミズ状の荒ミが発見され 後には獣型の荒神が発見されたそして1年経つ頃には一つの大陸が荒神によって滅ぼされたんだ彼らが食べたものの形質を取り込み進化するとしても異常なスピードだと思わないかねそう正確には彼らは進化などしていないんだ事実 オラクル細胞の遺伝子配列は変化していないそう一つとしてねそんなはずありませんよ現にやつらは形態変化してるじゃないですか彼ら荒神もね今の君と同じなんだよ食べたものの形質を取り込むというのは知識を得るということそう ただ知識を得て賢くなっているだけなんだ。どういう骨格をしていれば早く動くことができるのか。空を飛ぶためにはどうすればいいのか。それこそスポンジが水を吸い込むように情報を取り込んで。わずか20年の間に彼らは非常に高度な形態を得るまでに至ったんだ。うらん。穴紙が光太くんぐらい。 勉強嫌いだだっったらよかったらかんだがねそう彼らの勉強熱心さには舌を任されるばかりでねなんとミサイルを発射する荒神が目撃された噂まであるこれが確かなら彼らは人間の作った道具さえも取り込んだということになる実に興味深いと思わない それほどまでに複雑な情報を取り込めるのならまるで人間という荒らが,みが現れるのも遠い日じゃないかもしれないね人間という荒み 気の臭くなってきたな <laughs> どうかしたかいいえ問題ありません側面後方共にクリアですそうか進むぞ お前らあれリンドウさんなんでここにどうして同一区画に2つのチームがどういうこと考えるのは後にしようさっさと仕事を終わらせて帰るぞ俺たちは中を確認お前たちは外を警戒いいな

みだよ混乱しちまった時はな空を見るんだあなた 違うの…パパママ私そんなつもりじゃ <laughs> <laughs> まずいなこっちも囲まれてやがる。 囲ばれるぞ命令だアリサを連れて穴蔵に戻るでも聞こえないのかアリサを連れてトっドと穴蔵に戻る咲夜全員を盗撮ソーバー大路を開けパパママそっつもりじゃリンダーも早く悪いが俺はちょっとこいつらの相手にして帰るわ耐久ビール取っといてくれよダメよ 私も残って戦う昨夜これは命令だ全員必ず生きて帰れいやー昨夜さん行こうこのままじゃ全員共倒れだよいやよ ちょっとぐらい休憩させてくれよ。体が持たないぜ。